まあさらな。長に続く室町、もはや熱は失われた。惰性の世を天に返し立て祭るは、世の帝たる最後の祭りごと。熱き息吹たちよ、己が欲するままに時代を作れ。英語に仕え続ける許可を。家康、家康、なぜだ、なぜ豊臣を。わおっよっ。家康、家康、なぜだ、なぜ豊臣を、私を裏切った。三成様。家康、あんただけは絶対許さねえよ。やれ双方、落ち着け。太閤に大事なし。今はそれを誇るがよかろう。それで当然だ。この上さらに秀吉様まで強いされていたならば、私は。三成君、秀吉を思うその心、とてもありがたく思うよ。半兵衛様、遅れるな。さあ、今年もこの季節がやってきた。加賀前田家主催、お祭り一番野郎決定戦。司会は私、前田家随一の口だけ野郎。そして解説の前田利家だ。今年もすごそうだぞ、松。はい。目が離せませぬ。肉壁ごとき、いくら連ねようとも切り伏せるまでだ。前回の優勝者は前田圭司さんですが、今年はどうでしょう、解説の利家様。優勝は圭司だ。圭司、頑張れ。犬千代様、ひいきはダメでございます。おっと、解説から熱き。宣言だが、どうだ、全ての参加者は燃え上がるばかり。松殿は我らの。大事な母。それがしの雄たけびにて奮い立て。ぬるあちゃ、ボコボコにやられちゃってるよ。見事だ。
のっけから去年越えだって。刑事、もう始め。それがし。それがしも踊る。殿、こりゃ解説やってる場合じゃねえ状態。出陣でー。来た来た、上がってきた。新たな櫓だ。加賀の男子、皆様の盛り上がりが松目に火を灯しました。伝説の松様が踊り出た。涙を拭けよ、盛り上がれ。ならんと櫓がさらに天へと伸びる。やっくーら、あとおれ、やっくーら。うわ、乗ってる場合じゃねえ。乗せてくぜ。語り継げ、踊りまくれ。松様だけに松代まで。武家の女は文武両道、料理に踊り、縁屋コーレでございます。いいぞ松、それがしも縁屋コーレだ。貴様の綺麗事まで何の意味も持たない。身内の離反を美化せんとする貴様の剣など、時には主をいさめるのも忠臣の務めにございます。たとえそのためにあえなくたもとを分かったとしても、主を裏切りながら平然と笑みを浮かべ続ける、貴様のような男がいるからこの世は。そうだな、お前の言うことにも一理はあると思う。それがしは一度は誰かに責められたかったのかな。やはり豊臣の力を継ぐは三成様よ。お前の目は敵に勝ってる。自信を持て。はい。お前の悔しさをそれがしの槍に乗せろ。うおー、叫んでも踊ってもこの気持ち収まらず。命を様のごとく人暴れさせていただきまする。この程度の劣勢ならば刑事の目を覚まさせる薬にちょうど良いこと。いよ、槍の股さ。変わってしまった刑事を見届けることが私の新たな夢にございまする。今貴様は相対しているのだ、秀吉様の一部に。それがしを止められるのは松だけだ。裏切ることなく死ねたのだ、その巡行に感謝しろ。私に笑われたくなくば、いざ全力で。三成様、とんでもねえ抜き身の速さだ。俺にあれができるか。前田の祭りは年がいねえと始まるね。松の思いを込めた鮭入り結びを食べて今一度立ち上がるのです。了解っす。それでこそ我がサワンよ。開催を許可。それがしの思いっきりは日の本一だ。一撃一撃からお前の強い思いが伝わってくるぞ。松殿の水事の腕はもはやとどまるところを知らぬ。汗で滑った。良き腕前ですが前田がため負けられませぬ。これほどまでとは思っておりませなんだ。裏切りよりも先に立つべき憎しみなどあるはずもない。新生前田軍の切り込み隊長とはそれがしのことだ。
最も厳しきはこの松目にございます。この勝負じゃ賭けになんねえな。来たー、前年度優勝者がついに現る。よっしゃ、トシ、松江ちゃん、二人の追い風に乗ってやるぜ。この技、伝授していただくわけには参りませんか。主こそ騒ぐ第一の力よ。他の誰が認めずとも。終わりだ。魔王っていう鎖が消えたら、考えたくもねえ。生きてこれ。いざいざいざ、サマンの期待を裏切るな。奏でようか。俺たちが汗水垂らして組んだ陣、略して汗水陣が、ここまで来れば文句なし。去年の王者をしのぐ勢い。新生前田軍の勢いは大したもんだろ。なんと世紀の番狂わせ、前田刑事が負けた。花が咲くようないい顔で踊り合って、またやろうぜ。私の魂、秀吉様と共にある。だから私は何一つ俺に命じてくださいよ。伊予河野軍が最下衆を伴い進行中の模様。ああ、もう我慢ならねえ。俺に命じてください。